いやー、年内にアップデート来てくれてマジで良かったです。ということで、画面の前の皆さん、こんにちは、こてつなです。まあ、シーズン1が始まって約1ヶ月近くが経ったわけなんですけれども、ちょっと一部の方はね、話題にしていたんですけれども、シーズン1あと2ヶ月近くあるのみたいなね。まあ、実はシーズン1の期間がまだまだ用意されておりまして、その間のアップデート、まあ、いわゆるシーズン1リローデッドがいつ来るのかっていうのがね、まあ、一部ユーザーの間では話題になっておりました。まあ、僕、ワンチャンね、年内はもうアップデート来ないかなっていう風に思ってたんですけれども、まあ、なんと12月の14日、あと日本だと4日後になるんですかね。どうやらシーズン1リロードのアップデートが来てくれるみたいです。まあ、ヴァンガードの時にもありましたね。クリスマスにかこつけた、まあ、クリスマスイベントというかコンテンツが追加されるのと、あとはワールドカップですね。今絶賛開催中ですけれども、ワールドカップにちなんだ、まあ、イベントというかモードなんかも登場するみたいです。まあ、まずは皆さんが一番気になるであろうところからね、一つずつ紹介していきたいと思います。まずは追加マップ、まあ、これは事前の情報出ておりました。シップメントが追加という形ですね。まあ、こういうスキンなんかも登場してるみたいなので、やはりクリスマスバンドルっていうのもそこそこ、まあ、2、3個ぐらいは来るんじゃないかなというふうに思います。まあ、ぶっちゃけ個人的な感想を言うのであれば、シップメント以外にももう一つマップ欲しいなっていうところが本音ではありましたよね。まあ、あの著作権の関係でね、ミュージアムだっけ、ベータ版であったあのマップが消えちゃったのとかもありますし、まあ、若干なんですけど6対6のマップちょっと少ないかもなーみたいな感じがね、ちょっと出つつあるので、できればシップメント以外にももう一つぐらいマップ追加したら、まあ、それこそ別にミュージアムが戻ってきてくれるのでもよかったんですけど、1個ぐらいマップ追加してくれたらなというふうに思っていたんですけれども、おそらくはシップメントの追加だけでとりあえずシーズン1は終わっちゃうんじゃないかなという気がします。そして次にね、皆さんがこれも気になっているであろう新武器ですね。まあ、ハニーバッチャーことキメラですね。こいつに関してはどうやらまだ獲得条件の方は公開されてないみたいですね。まあ、これ僕の予想ですけど、おそらくエミチさんと同じように DMZ でのミッションになるんじゃないかなっていう気がします。で、しかも DMZ ね、アップデートが入って、まあ、知ってる方いると思うんですけれども、ボスキャラがね、車で倒すことができなくなったんですよ。厳密に言うと倒すこと自体はできなくはないんですけれども、確か車でね、あの侵入できるエリアっていうのがね、限られたんだよね。制限がかかるアップデートが入ったので、まあそのあたりね、またもしも DMZ のボスキャラを倒すみたいなミッションの内容であるようであれば、まあそれ以外の条件だったとしても、この新武器キメラの入手条件なんかもね、すぐにアップロードできるように僕も頑張りたいと思います。で、まあこのキメラの入手条件にも絡んでくるかもなというところで、 DMZ とウォーゾーン2に、まあ新しいマップエリアが追加と、ビルディング21ということで、秘密の生物学研究所というエリアみたいです。で、公式サイトの説明だと、プレイヤーがアクセスするにはホニャララが必要ですみたいな風に書いてあるので、おそらく鍵とか、まあ、カードキーみたいなのを使わないと侵入できないエリアなのかなと。で、まあこの大きなリスクには大きな報酬が伴います。建物全体、特に金庫やキーカードやアクセスを必要とする特別なエリアで見つかった高層の密輸品、この施設には他にどんな秘密があなたを待っていますかということで、まあここでワンチャンキメラに関しては入手できるっていうね、感じになる可能性もぶっちゃけあるんじゃないかなと僕は睨んでます。まあ本当そうなった場合は、なるべくね、みんなが手に入りやすいように、まあコツというか解説動画上げられるようにね、まあ、JDA あたりと頑張りたいと思います。で、まあ、バトロワにちなんでということで、ミニロワイヤルっていうのがどうやら追加されるみたいですね。まあ、これはおそらく、無料のウォーゾーンと DMZ だけやってる方に対しての、まあ、武器レベル上げがしやすいミニロワイヤルモードみたいなノリだと思いますね。まあ、グランドウォーに近いのかなというふうに思ったけど、でもミニロワイヤルだから、まあ、リスはなしなのかな。そして、このシーズン1リローデッドでね、新しいオペレーターが2人ほど追加されるんですけれども、そのうちのあの、ギャズですね、キャンペーンにも出てきたあいつ、ギャズのオペレーターをアンロックするために、まあ、レイドというね、モードが追加されるみたいです。イメージ的にはどうやらスペシャルオプスみたいですね。最初僕、レイドって聞いたんで、まあ、タルコフをイメージして、こう、DMZ に追加されるのかなというふうに思ったんですけど、どうやら違うっぽい。レイドにアクセスするには次の方法で獲得できるレイドキーが必要です。マルチプレイヤーまたはスペシャルオプスのいずれかで特定のデイリーチャレンジを完了。ウォーゾーン 2.0 バトルロワイヤル、プレイリストのトップ20以内に入る。DMZ で少なくとも3万ドルの現金を持った状態で脱出する、みたいなね、感じの条件があって、それをクリアするとどうやらレイドキーっていうのが入手できるみたいで、まあ、そのレイドキーを持っているプレイヤーは1週間ですね、レイドにアクセスすることができると。で、まあこのレイドをクリアするとどうやらこのギャズが解放されるみたいなんですけれども、まあ、もしかしたら他の武器設計図とかも手に入るのかもしれないですね。で、また DMZ とかスペシャルオプスとかいろいろね、なんかソロだと厳しそうなのやんなきゃいけねえのかよって思ったそこのあなた、まあ、ようやくですね、まあ、前作まであったクランシステム的なものが追加されるみたいです。まあ、ちょっと実装されるまで詳細はわかんないんですけど、まあフレンド&ファミリーコミュニティシステムということで、まあ、おそらくヴァンガードまであったクラン機能をイメージすればいいんじゃないかなというふうに思います。まあ、これのおかげでおそらく僕も参加型、あの視聴者参加型でバトロワやったりだとか、プライベートマッチやったりだとか、かなりはかどりそうな気はするので、まあ、このコミュニティ機能ですね。ちょっと新武器解放とかね、またソロで厳しそうだったらよかったら皆さんも使ってみてください。まあ、これはね、早く追加してくれて本当に良かったわ。そして最後にですね、まあ、冒頭にも触れましたワールドカップイベントということで、まあ、どうやらロケットリーグがコールオブデューティーでできるみたいです。まあ、MW2019
の時のウォーゾーンでもね、なんか銃でボールを撃ってゴールに入れるみたいなことはできたんですけれども、今度は完全にもうこれロケットリーグっすね。まあ、バギーに乗ってバギーでボールを押してゴールに入れた方が勝ちみたいな、そういうモードが追加されるみたいですね。まあこれはなんかこれ限定のなんか報酬とかがあるのか、それともこうバトローだったり DMZ 内の何かに組み込まれるのかどうなのかわかりませんけれども、まあ MW2019 のねガンファイトトーナメントの時みたいに、これもなんか優勝したらこう限定のバリアントが手に入るみたいなのもあると嬉しいっすよね。ということでシーズン1リローデッドのコンテンツの方を紹介していきました。皆さんいかがだったでしょうか。まあマジでワンチャンもう年内アップデートないと僕思ってたんで、とりあえずそこが一安心かなっていうところではありますね。まあ新しくコミュニティ機能というかクラン機能みたいなものも追加されるということなので、まあ新武器獲得しかり、普通にソロで遊ぶのもちょっと飽きてきたなという方もね、よかったらフレンドを探して、まあ引き続きモダンオフェア2ウォーゾーン 2DMZ を楽しんでください。ということで最後までご視聴いただきありがとうございました。皆さんも気になるコンテンツあったらよかったらコメントください。また次回の動画でお会いいたしましょう。コデスナーでした。お疲れ様です。おーつーぱん。